中原競馬場第10レース勝浦特別3歳以上1000万条件ハンデ戦芝外回り 1200m 戦13頭9レースが終わった後から中浦一気に雨が降ってきています。外回りの向こう正面ゲートインはあと1頭です。13番ラッシュアウトハンデ柱56キロ入ってゲートインが終わります。スタートしました。13番ラッシュアウト、ハンデ柱56キロ、好スタートからまずは行きます。追っていきます。8番ラフィングマッチ53キロ、外からは10番セイウンディリシー51キロ、前3頭が抜け出していきます。4番と10番に6番カッタプカッチ51キロ、内から2番スマートシャヒーン55キロが行きました。その1馬身後ろ中段前、12番ラベンダーバレー54キロ外目から、内は3番湘南マッシブ54キロが行っています。第4コーナー中間へ向かうところ、あと2馬身離れました。9番ワンダフルラッシュ52キロが行って、1馬身差11番ビリーバー内に入れました51キロ、外は7番タガノガジマル54キロ、後方外に出して追い上げる1番オフク姫52キロ、後ろから2頭目に5番のジョイフル55キロ、最後方4番ウィザットレース50キロの展開です。前が広がって4コーナーにかかってきます。わずかに8番ラフィングマッチ先頭ですが、10番セイウンディリシー接近2頭並んで4コーナーカーブから直線に向きました。その後ろからラッシュアウト、内を狙ってスマートシャヒーラベンダーバレーも上がってきて、馬群の中には湘南マッシブ、外からは6番カッパッカッチが追い込んで残り200を切りました。前は粘る8番ラフィングマッチに10番セイウンディリシー接近、内を狙ってスマートシャヒー間をさばきながらラベンダーバレーも追っているがちょっと前が怖いか、先頭粘るラフィングマッチ、ラフィングマッチが押し切った勝利。2番手は10番セイウンディリシー、わずかに確保か。この内から鋭く追い込んで2番のスマートシャヒーン、最後外から3番湘南マッチル、2番手以降の争いはもつれましたが、先手を取り切った8番ラフィングマッチハンデ53キロそのまま押し切りました。勝ちタイム1分8秒6、上がりタイムゴールまでの 800m は46秒1、600m は34秒8です。先手を取り切った8番ラフィングマッチ、戸崎啓太騎手逃げ切り勝ち。これを2番手から追いかける形でした。10番セイウンディリシーですが、かわすところまではいけませんでした。2着最内に持ち込んだ2番のスマートシャヒーン、わずかに遅れた3着に見えます。その後に3番湘南マッシブ、11番ビリーバー、ラベンダーバレー、直線やや前が狭くなるシーンがありましたか。中山10レース勝浦特別芝 1200m 戦は1分8秒6で決着しています。到達順は5着まですんなり上がりました。1着8番ラフィングマッチ、2着10番セイウンディリシー、3着2番スマートシャヒーン、4着3番湘南マッシブ、5着11番ビリーバーと上がっています。勝ち馬の確定、その後払い戻しの発表がありますので、お手持ちの勝ち馬投票券はお捨てになりませんようご注意ください。